世界最長の連続くしゃみ何日続いた？ 978 日間ほぼ毎日くしゃみを繰り返し続けた女性がいたことをご存知でしょうか。1981年アメリカ人女性のドナ・グリフィスさんは突然くしゃみが止まらなくなり、1日に平均して2000回以上のくしゃみを繰り返すようになりました。彼女は眠っている時以外1分に20回もくしゃみをし続け、日常生活に深刻な支障をきたしました。複数の医師による治療を試みましたが、原因の特定には至らず、くしゃみは止まることがありませんでした。そして約2年8ヶ月後、くしゃみは突然終わりを迎えます。専門家たちはストレスによる心因性の症状だったのではないかと推測していますが、真相は今も明らかになっていません。これほど長期にわたる連続くしゃみは医学史上でも極めて稀な症例として記録されています。